はい、どうも皆さん、おはようございます、こんにちは、こんばんは。バスターブレーダーです。さあ本日なんですが、今天杯流環境じゃないですか、遊戯王マスターデュエル。今ね、この天杯流環境だからこそ輝けるモンスターがいるっていうのがちょっと今巷では噂になってまして、これなんでかっていうと、天杯流ってドラゴン族なんですよね。ドラゴン族モンスター絶叫絶対許さないマンっていうのがいるんですよ。これ流破壊の剣士バスターブレーダーと言います。このモンスターは、攻守が相手のフィールド墓地のドラゴン族モンスターの数から1000アップして、このカードがモンスターゾーンに存在する限り相手のフィールドドラゴン族モンスターの守備になって、相手はドラゴン族のモンスターの効果発動できないっていう、これ出したら勝てんなっていういうね、まあ出したら勝てるほどのモンスターかと言われると、ちょっとメタカードが入ってるから一応相手のデッキにもね、例えばその禁じられた人しずくであるとか無限保養であるとか、まあその辺のカードが入ってるから一応ケアしつつね、動かないといけないんだけど、まあ禁じられた人しずくケアすると無理だけどね、結構なんだけど、一応これ出せれば、まあ相手がそのギミック界の回答が入ってなかった場合って、出したらマジ勝ちレベルでめっちゃ強いんですよ。なんで今日はちょっと久しぶりにバスターブレーダーを持ってきました。でバスターブレーダーはめちゃくちゃ簡単で、この破壊剣士のバンリーを召喚して効果が通れば、もうバスターブレーダープラスバスタードラゴンっていう盤面が完成するんですよね。なんでまあ一応相手がドラゴン族デッキじゃなくても普通にこの制圧盤面はまあまあ強いですし、はいですし、あとまあここに誘発打たれたらやばいんで、誘発を打たせるギミックとして、まあドラゴンリンクを今回使ってるって感じですね。ドラゴンリンクはなんかそのごちゃごちゃ回して相手の誘発をいっぱい受けてくれるんで、なんかウララとか無限保養とかメトベラとかいろいろ受けてくるから、まあそれの全部カードを受けてもらって、ビーステッドとかそのリボルブとかに受けてもらって、でこいつ召喚して効果通していきたいというふうに思ってます。でまあ一応ドラゴンリンクはなんかごちゃごちゃドラゴン族モンスターいっぱい回すんですけど、これ引けてても別にいいんですよね。墓地にドラゴン族が溜まっている状態で破壊剣士のヨーラ撃てれば、もうバスタードラゴンプラス竜破壊の剣士バスターブレーダーっていう盤面が完成するんで、別にこれ引けなくてもこっち引いてれば、まあ大体いけるっていうところで、まあ、割とね成功率は高いかなと思ってます。天杯流に対して先行取れるから、勝率は天杯流に対してはまあまあありました。他のデッキだとちょっとね、誘発とかいろいろ兼ね合いで、あと このギミック通ったところでドラゴン族じゃないとかあるからさ、あるんだけど、まあそれでもね、やっぱね、現代遊戯王でもこれ通ったら強えんだなというのは思ったんで、もしね、この、モンスター好きな方はぜひね、作ってみてください。はい、やっていきましょう。デュエル。スタンバイ。うわー、これなんとかして。あー、でもこれ言うてあれか。まあまあ強いか。G 打たれてもなんかそこそこ止まれんですよね。一応バスターブレーダーであれば。普通にバンリュー召喚するだけなんで。あんまりなんか考えることなくて、バンリー召喚してなんか罠サーチしてリンクしてターンとすれば一応バスターブレーダー出るんで、これはめちゃくちゃねいいところではありますよね。これ一回ワイバースター持ってきてなんか誘発打たせるか、なんか光ってたし、あそう光ってたっていうなんか何ですかっていうコメント欄でちょっと質問があったんで一応お答えしたいんですけど、これ見ててください。相手の手札の周り見ててください。これ光りましたの、光赤く光ったの分かりました、なんか赤く光ったの分かりました、俺今も光ってますよね。これ相手の手札になんか発動できるカードがある場合結構光ることが多いんですよ。まあたまに回線の遅延とかで光るのもあるんですけど、基本的にはこういうカードを発動した後にこの優先権が相手に移って、一瞬多分これあそうこういうことこういうことです、こういうことです。はい、うんーとね、まあまあきついねそれ。ガンマはまあでも無限保養とか、まあ、この後飛んでこないんでまだいいでしょう。はい、すみませんでした。リボルブードセクターをサーチするのは許されませんでした。で、ストライカードラゴン君が一応墓地に行ってくれたのは、まあまあまあ、でも言うてあれか、B セットには無意味は。で、特殊召喚、はい。で、あ、だるいでも言うてか。言うてやぞ、これ。これ言うてやな。言うてやな。そんなになんか、いっぱい打たれた結果だけど、これまだ全然なのがある。破壊剣士のバンリー召喚、やっぱね召喚剣使われてモンスター2体並ぶのめっちゃ強いと思うんだよね。で破壊剣士融合を持ってこさせてもろて、バスターブレーダー引いてるんで、これで一応あれですね、最悪禁じられた人しずくとか打たれても大丈夫な展開にはなるかな。一応2体目のでバスターブレーダーでケアするっていう強引にはい、一応バスターブレイダー
に禁じられた人質を撃たれる場合どうするんですか、2体目を出しますっていう、これ回答ね。これ多分 DD クロまで入ってるし、自分で合コン取ってきてるから多分テンパイだと思うんだけど、多分ね。破壊原子の守護万竜召喚して効果発動します。で、一応ドラゴンバスターブレードを落としておきましょうか。破壊原子の溶乱はコストなので大丈夫だ。うらら撃たれても一応コストでは送れるから、まあ言うて万竜、あ、じゃあバスタードラゴンが出てこないだけで、ね、モンスターのオプションはしなくていいか。結局溶乱と墓地にドラゴン族いればバスターブレードとバスターあのドラゴンは確定するんですよ。今のバスターブレードってめっちゃ簡単ですよね。なんでまあなんとかなるかなと思うんですが、ちなみに3ケースを貼られても永続効果は買わせないんで大丈夫です。永続効果は買わせないんで、あいつらは。ちなみに竜破壊の剣士バスターブレイダー様と、あ、こういうこと、これ貼られてもね多分大丈夫、多分って言って負けたらどうしよう。たまに禁じられた人質が2連打とされることなんだよ。いやでもこの対面勝てなかったらマジで嘘だぞ、本当にマジでこの対面勝てなかったらマジで嘘。オッケー、無限攻撃をもう飛んでくるから打っていいな。破壊剣士の溶乱の効果を発動するぜ。破壊剣士のあちらにこれ裏打たれても一応バスターブレイダーは出るんで、相手のドラゴン族のモンスターの効果であれば一応封じることはできます。はい、さすがにバスターブレイダー3枚入れてるの重すぎるかな。積み木して融合したいというあの気持ちがあまりにも強すぎてさ、これバスターブレイダー入れすぎ問題発生してる。これテンパイリーをメタリすぎたおじさんになってるの、これただの。一旦、墓地融合します。破壊剣の追撃の効果によって墓地の、融合作用をゲームから除外することにより、貴様のモンスターを完封させていただくぞ。お前はちなみにドラゴン族認定しなくてもそもそもドラゴンやな。現れろ、これがドラゴン族認定おじさん、竜破壊の剣士バスターブレイダー。あ、ちなみにドラゴン族モンスターはもうあの効果は発動ができませんので、よろしくお願いします。スピード上のドラゴン族が守備表示になり効果を発動できない。ちなみに一応バスタードラゴンがいるとフィールド上のモンスターは全部ドラゴン族になるんで、竜破壊の剣士バスタープレイダーさんの効果で、まあ、大体向こうにはできますね。あの手札とかの効果も一応発動できないんで、ドラゴン族であればもう大体出てこれませんし、チュンドラとかも。はい、これはねマジでバスタープレイダー最強っていう、どっからでもあのドラゴン族であれば手札、フィールド、墓地、除外ゾーン、全ての、ゾーンからモンスター効果実質発動できないんで、このテンパイルとかいうモンスターを処理するためだけに生まれてきたモンスターが私です。自分から高校を取ってる時点で絶対テンパイルだ、これ絶対テンパイル。ちょっとちなみにこれテンパイル、あ、どうしようかな。ピスティで後で除外ゾーンから行けばいいので、一応こっちからなんかな。手札には一応あれですよね、トレーサーいた方がいいので、チャージャーをリンク変えて、これあれだ、リボルブとセクター引いてるの弱えな、ハンデスみたいなもんだ、これこれ実質ハンデスみたいなもんです、これ。はい、ストライカードラゴンの、特殊召喚で何かありました。はい、何か持ってます。持ってる誘発はね、なるべく打たせないといけないんでね。はい、さあ、とりあえずワイバースターを特殊召喚して、増殖する字とかじゃないんだな多分、これ無限包容とかエフェクトベーラーとかなのかな。まあ、DD クローのパターンもあるか。一旦ちょっと破壊剣士の守護万竜出しまして、で、破壊剣士の守護万竜の効果をチェーン1で、ワイバースターの効果をチェーン2で発動で、うらら打たしたい、うらら打たせたい、うらら打たせていただきたい、うらら打ってくれおい、モンスター数増えるぞこれ止めなかったら、マジで。おい、マグナムート、なるほど。あー、そういうことか、光属性消すってことか。あー、なるほどね。あー、頭いいね。まあでも言うてあれだけどね、あ、でもダメか、このリンクにはちょっとうざいな、これ意外と地味にうざいぞ、地味にうぜえな。一応ね、 DD クローをケアするんだったら、これはあの破壊剣ドラゴンバスターブレードじゃなくて、バスターブレーダーの破壊剣の方のやつなんですけど、持ってくるのは、まあ、一応リボルブードセクター発動しまして、リボルブードセクターの効果を発動する。さあ手札から、バレットトレーサーを特殊召喚で、バレットトレーサーの効果を発動。まあ実際ね、このあのドラゴン族のモンスターがこの、まあ、4体分になれば、まあ、いつも通りの展開は一応できるんで、まあ、ちょっと狙っていきますか、とりあえずね。バレットトレーサーを1体で、ストライカーを出して、あ、ちなみにもこのバレットリボ
トレーサーの効果を起動すると闇属性しか出せなくなっちゃうんですよね。なんで、なんか天気の施工員が出したい場合は、まあ、あらかじめ出しておく必要があります。で、リチャージャー特殊で、一旦デリンジャラスして、ほい、確か海外制限だとストライカーが1枚かなんかなんだよね。だからなんかみんなね、なんかデリンジャラス入れてないパターン結構多いんだけど、まあ、あの日本のってかマスターティールの制限だとデリンジャラスドラゴン生きて、あ、ストライカードラゴンが3枚使えるんで、まあ、デリンジャラス入れた方がいいかなというふうに思いますね。で、バレットトレーサーを特殊召喚して、デリンジャラスが蘇ってきて、これでリンク値が1個増えてるみたいなもんなんで嬉しいですね。でだ、バレルエンドの効果を使いに行って、ほっ、さあ行け、バレルエンドドラゴン、こいつに召喚ムービー欲しいんだよな。このテーマリンク4に召喚ムービーあって、リンク5に召喚ムービーに出るのバグだろこれこれバグじゃない、これバグだと思うんだけど、なんでリンク5に召喚ムービーなくてリンク4にあんだよ、チキショー。まあ、新規モンスターがしょうがないとはいえ、バレルエンドにあった召喚ムービー作っていただきたかったっていう話ありますね。バスタードラゴン出せんのか、もういきなり。まあ、それをしちゃうと、でも、妖乱の効果発動できなくなっちゃうんで、まあ、バレルロードサベージャーの出しに行くんですけどね、ちなみに。はい、はい。で、レベル8のシンクロモンスター、バレルロードサベージャーラゴンをシンクロ召喚。バレルロードサベージャーラゴンの効果。自分のうちからリンクモンスターを装備し、カウンターを2個置かせてもらうぜ。カードを1枚セットで、これで私はターンを終了するぞ。多分テンパイ流なんですよ、絶対これ。多分エンドフェイズサーチするの、おそらくパイドラとかなんか元禄とかそっち系だと思うんですよ。チュンドラとかわかんないけど、あー元禄か、オッケー、了承。いや、あとやばいのは、それはいいか、やばいのは、やばいのは、なんだろうな、これいきなりバロネスされるか。いや、ドラゴン族認定おじさんした方がいいね。ドラゴン族認定おじさんとりあえず出しましょう。破壊剣の追憶と、破壊剣の追憶と、バスターブレイダーを墓地に送ることにより、うわ、融合召喚現れろ、バス、あやるやんなるほど。いや、でもテンパイ流相手だったら認定しなくてもいけんだろ。だ、認定しなくてもいけんじゃねえか。多分認定しなくてもいけるぞ、多分。これちょっと待ってね、あのね、墓地のね、トラップカードの効果で融合することができるので、バスタープレイダーさえ出しちゃえばなんとかなると思うんだよな。いや、これはでも打つしかないよな。今打ったないとバロネスが出てきちゃってめんどくさいから、まあ、バロネスは一応バレルエンドル無効にすればいいって話はあるんだけど、いや、一滴持たれてたらどっちにしても負けないから、多分どっちにしても負けないでも出した方がいいね、これ。一滴持たれてたらもうどっちにしても負けが多分これ。 DD クロー、 OK、 DD クロー効果、対象はバスブレ、もう絶対ダメ、それは、それ絶対ダメ融合ができなくなるから絶対ダメ、それだけは絶対に通してならない。これ DD クローがメタルなってのマジでうざいんだよな。これさ、テンパイ対策で入ってる DD クロー食らうんですよね、バスターブレイダー。まあしょうがないんですけど、バスターブレイダーとドラゴン族モンスターの魂をゲームが除外することにより、ドラゴン族よ、俺の前にひれ伏せ、融合召喚、竜破壊の剣士バスターブレイダー、おら横向け、おらーわーおらーボケがおらー横向いとけバカだ。しゃあ、まあ、ちなみにこれで一応レベル10のシンクロとか、まあ、リトルナイトとか言われたりするんですけど、リトラとか出てきちゃった場合はもうなんかあ、バロネスも、これも同じなんだけど、バロネスとか言われた場合にはもう本当にね、あれです、あのバレルエンドの効果使わざるを得ないんですよ、こんなものは。こんなものはで、これ破壊されたらやばいん でこれ、ちなみにこれ絶対にこの効果にはチェーンできないんで、相手はカードの効果を、なんで絶対に無効にはできるんで、まあ一応これが利点ではあります。はい、竜破壊の剣士バスターブレイダーをバレルエンドで守るっていう、ドラゴンでドラゴン族破壊おじさんを守るっていうねまあちょっと若干矛盾してる気がするけど、はい、でこうすると、あと禁じられたひとしずくさえなければ多分大丈夫なんじゃないかって。3元素きたー、頑張れバスターブレイダー、よーし、レッドリブートされても勝てんの、熱すぎる。
うわ、先行欲しかったこれ。なんか先行だったら割と何でも貫通できそうな反動してるけどこれ。あ、まあ増殖は無理だけど結局増殖してるうちに屈するんだよな大体。まああの竜破壊の剣士バスターブレード制圧しに行くしかないんですけど、増殖打った場合はこれをのげんで2枚ドロー、1枚捨て。これこいつマジ強いですよね。このなんかあの謎 の, あの海外先行モンスターマジ強いすぎるっていう話あって、ジェムナイトクォーツ、あ、これ相手のフェザー上にモンスターいるからか、強っ。あ、そういうこともできるんだこれ。そかそかそか、確かに相手のフィールド上にモンスターいるっていう状況を作れますからね。これこの間あの僕あのアシッドゴーレムを送りつけるっていううんこみたいな使い方しましたけど、これこういうこともできるんですね。これね、ジェムナイトを使ってなんかあの融合召喚していくみたいな、これ天才だな。確かにこれジェムナイト新規か、もしかして。これもしかしてこれジェムナイトってマジで相手の場にモンスターがいるとめっちゃ強いんですよ。ジェムナイトクォーツっていうカードもそうだし、なんかなんだっけな、なんかスキャッターフュージョンみたいななんかカードもあって、あれ相手の場になんか、モンスターがいるとなんかすげえなんか超強い融合みたいなことできるんですけど、これは天才だな。確かにこれめちゃくちゃ相性いいわ。いやこれサロニール出したところとかもしかして何も起きないとかある。これもしかして何も起きない。ジェムライトマスターダイヤめっちゃ出てきた。なんか展開バグってなんかやばいこと起きろ。これジェムライトってさ、先行でさこんな展開するときってさ、やること1個しか多分ないと思うんだよね俺。え、これちょ1個聞いていい？ちょみんなちょっと教えてくれる？これ俺死ぬかな？これ俺死ぬかな？これなんか俺すごい死にそうな気がするんだけど、俺死ぬかな？これさ、何が融合されるやつ？うわ、ラピスラズリだよね。俺死ぬかもしれないこれ。やばいかもしんないこれ。これはちなみにあの特殊障害3500ダメージ、やば。あ、そうか、俺もサロンニル出してるからか。おい、ちょっと待ってくれ、特殊召喚モンスターが増えたぞ、まずい。ちょ、ジェムライトラピスラズリの効果、ちなみにあの一応名称指定の対象がなくてですね、まあ、ちゃ効果は、特殊召喚されてるモンスターの数かける500ダメージを相手のライフにぶち込むっていう、うんこみたいなのがしてるんですけど、これ ちなみにどういうことが起きてるかっていうと、ジェムライトラピスラズリの効果を今からですね、このマスターダイヤっていうやつの、効果でコピーしまして、で、そうすると何が起きるかっていうと、もう一回僕3000ぐらいのダメージが入るんですね、これ。あ、3500ダメージ入るんですね。で、3500ダメージ入った後に、まだ墓地にラピスラズリいるじゃないですか。で、マスターダイヤもちなみにこの名称しての先ないですよ。っていうことですよ。っていうことですよ。これ、これ待って。これさ、この川中島ジムライト強そうじゃね？なんか、相手の盤面に送りつけてから、キャッターが強すぎるか。